どうも皆様、マーシーです。というわけでマーシーがお送りしますバンドリー。はい、というわけで皆さん、ロゼリアの新楽曲プラウドオブワンセルフプレイされましたでしょうか。エキスパートの難易度が27とかなり高難易度の楽曲になっているわけなんですが、僕はちょうどエピソードオブロゼリアを見た後にこの楽曲が追加されたので、かなりその劇場版のね熱を保ったままプレイしたので、結構ちょっと感動するところもあったんですけれども、今回は、こちらのプラウドオブワンセルフをプレイしていこうと思います。さあ、ということでやっていきましょう。劇場版エピソードオブロゼリア1約束のオープニングテーマ、プラウドオブワンセルフ。まあ、プラウドが誇りに思うとか誇りを持つとかね、で、まあ、ワンセルフが自分自身にとか自分になので、まあ、自分に誇りを持つ、そういった意味が込められている楽曲じゃないかなと思います。序盤はこんな風に今ゆったりと来ておりますね。序盤でゆったり来る楽曲は、そう、中盤から難しくなってきます。先ほども言ったように、この楽曲はエピソードオブロゼリア1の、オープニング楽曲になっているんですけれども、非常にオープニングらしいその力強さというか、劇場でも思いましたけどもね、やはり力強さを感じましたし、あとは当然これ、映像も入っているわけなんですけれども、その映像もこれ後々 MV として実装されてくるんじゃないかなとか、ね、そういうちょっと楽しみもありますよね。この楽曲の譜面なんですけれども、やはりね、最近のガルパでよく使われている、まあ、ランダであったり、あとはトリル、そしてフリックなんかがかなり積極的に使われているなという印象はありましたね。あとはね、この楽曲プレイ時間が1分30何秒 でかつかなり高スコアが取れちゃうんですよね。なので、ひょっとするとこれから、まあ、イベランとかね、そういったところで効率楽曲としても活躍してくるんじゃないかなと思います。そしてサビはこれロゼギア全員で歌ってるんですよね。これロゼギアの楽曲で今までに本当にないことだったので、やっぱりこうロゼギアの今までの奇跡とか、まあそういったことを考えると、やっぱりちょっと心に来るものはありますよね。さあ、ここからラストスパートでございます。ラストスパートもどちらかというと、やっぱりちょっとこうランダが、ある程度入ってきて、あのフリックですね、このフリックがかなり苦戦しましたね。ここがやっぱりちょっとこうグレったりミスったりする場面が多かったなと思います。はい、ということでフルコンボごちそうさまです。すごいです。はい、というわけで今回はロゼギアの新楽曲プラウドオブワンセルフをプレイしていきましたが、もうご覧の通りね、ハイスコアレーティングを更新することができました。で、この楽曲ハードもかなり高いスコアが出たので、これひょっとすると皆さんロゼギアのハイスコアレーティング更新できるかもしれないので、ぜひこの楽曲でチャレンジしてみてください。